刺身一人前、なんと魚大特価100円でのご奉仕。安い。これはというからぜひ挙手の方お願いします。ありがとうございます。最後最後、はい。乾杯でございます。ありがとうございます。皆様、乾きたてをありがとうお席にお提供する前に今しばらくお待ちください。本日はこれでありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃいい盛り上がりでしたね。